よし、やるか。前々です。足をひねりましたが、元気です。なんとなく、朝から違和感があって、で、昼間に、よし、ダンスセントラルでもすっかっつってダンスセントラル始めたら、あ、これ痛いわってなって、やめました。もっと早く気づきたかったですね。よし、やりましょう。守備は上々。各諸校から兵員と物資を出してもらえることになった。一瞬で。まとまりのない諸校を説得できたもんだね。1週間ぐらいですかね、これ。例によって、誰がどれだけ負担するかで揉めまくるもんだと思ってたんだけどね。グロスタール博が率先して負担を請け負ってくれたんでね。そうかもってなりそう。ローレンツ、お前があらかじめ話しておいてくれたんだろ。僕は現状を伝えただけさ。それに父はクロードに従ったわけじゃない。レア様の代理人である先生がいたからさ。父は敬虔なセイロス信徒だからね。先生も言ったのかなだろうね。俺の人徳で諸校をまとめられたとはかけらも思ってないさ。いえ。ありがとな先生。利用しちまったようで申し訳ない。違和感はあるの？違和感ってなんだ？利用されたっていう違和感の話か。まあ別に気にしないだろう。もうどんどん利用してもらって、レア様にレア様に近づければ、それでいい感じがしている、この人。でもそこに従ったことに違和感があるか。なるほど。それはあるかもしれないな。そう考えると違和感があるでもいいかもしれない。従ったこと自体に違和感があると。違和感はある。だけど、いや、でもその、利用されたことについての違和感は別にないから、この選択肢、だからこの選択肢なんだろうってなっちゃったのか。なるほど。自分の疑問を自分で紐解くね。やめなさい。まあいいか。はい。じゃあ違和感はあるかな。違和感はある。あれ違った。自分の立場になれないよ。読みすぎた。もともとセイロス信徒でもなかったのに、いつの間にやら教団の代表になっちまった。もしかすると信徒を騙しているような罪悪感があるのかもしれないが、これを望んだのは教団の最高権威大司教レアさんだ。そうだね。しかも天帝の剣を使える特別な存在であることは偽りのない事実。はい。ドーンと構えて、あんた自身自分の立場をもっと利用してもいいくらいだと思うぜ。偵察してきたぞ。敵は今メリセウス要塞に兵を集めている。兵力の規模から見て指揮しているのは名のある将軍か、あるいはエーデルガルト。いいね。ああ、だとすれば面白い。皇帝さえ倒せば帝国を瓦解させられる。もう一つ報告があるよ。ミルディン大橋に正体不明の軍勢が押しかけてきたんだ。北西からダフネル領、グロスタール領、嫌だな、すごく。すごい速度で通過してきた連中でね。ブブレーダッドの軍旗を掲げてると来てる。ファーガス王家の残党なんだろうね。そっち？同盟の領民には一切手を出すつもりがないようだから、無用の交戦は控えさせたよ。でもずっとピリピリしてるって感じで嫌ですね。それで大橋は死者の一人もなしにはさすがに通せないさ。強行突破の構えを見せたから見せたんだ。矢を追いかけてやろうかと思ったが、すぐに東へと去っていったよ。横が美しいな。コーデリア領内の橋を使うつもりか。ああ、そうだろうね。あそこはまだ帝国軍が支配してる。帝国殴りに行ったそこを突破して帝国領内に入ったとして、その先どうするつもりなのか。監視の目は緩めたくないが、帝国領内ディミトリも捕らわれてんのかな。とにかく旧王国軍らしき連中が帝国に入ったと見て警戒しておこう。俺たちもいよいよ帝国領内に入る。敵が迎撃してくるなら戦場はおそらくグロンダーズ平原、呪術師戦の舞台だ。もう年明け前のことな気がする。すげえ忘れちゃった。
やっぱり先が気になるな。クロードがナルデールから僅差の竜輪を受け取ったことによりバラバラッサの資格を獲得しました。竜輪じゃないな。鎧って竜骸かな。ほう。登るを読むならと、おお、俺もまだ可能性を秘めてるってことだ。すげえ。くそー。これは白いドラゴンはかっこいい。自分で育てたやつにしたい気持ちはあるけど、でもこれはかっこいい。ほら。はい。かっこいいのに弱いな。ダメだ。ドラゴンかっこよかったな。白いのな。いいな。ピャってなっちゃったな。学試験。ダメだ。最上級試験パスないんだった。行くか。探索しまーす。戦場への恐れ。戦場のことを考えると膝が震えてくるんです。こんな時に気持ちを落ち着かせられる構想があるといいんですが、風変わりな流行が全然終わんねえな。とりあえず風呂行くか。なんか割と守ったいや一応攻めたんだよな。戦況の変化がなんかゆっくりだからちょっと、いや僕がゆっくりしてるせいなんだけどゆっくりするなっていう話だな。ラファエルかエグナッツだな。ラファエル行くかラファエル行くか自分で言ってみて面白くなっちゃった。行きましょう。よろしくお願いします。それは開きすぎだろうと思ったけど、足長いから仕方ないのか。しゃーなし。石に水をかける。いや、開きすぎだろ。はい、水かけます。先生ちょっと我慢してや。一回先生倒してみたいな。倒れさせてみたいな。やってみるか。お前ばっかりいつも。あれこれでも水かけるともしかしてちょうどいいんじゃないですか？倒れる先生。あ！ちょうどいい。全部水をかけて、で、1残してちょうどいいんだ。はあ。風呂、わからん。ナイス。手に置こう。よかったね。なんか光ってなかった？気のせいか。なんか喋りそうで喋らなかった。とりあえず留学生に、あれ？リンハルトだ。珍しいところに。僕、人の死を悼むの苦手なんですよね。わかります？死んだらそれでおしまいじゃないですか。痛む暇があったら他のこと考えますよ。あと、わからんでもない。死ぬと急に扱いを良くしたりとか、そういうのもすごく苦手です。生きてるうちは顔を見に行きもしないのに、死んだら惜しむとか理解できませんよ。わかるわかるな。というか、どっちかっていう、まあ、やめとこう。ダメだ、死は救いとかまた言い始めるとこれ。やめとこう。これは、なんだろう。ダークメタルか。ダークメタルでも何もかもぐちゃぐちゃだった今。特産品。特産品ください。感謝。潜伏訓練やろうかな。これなんだろう。スナイパーか。かっこいいな。ファルコンナイトか。うちの子もファルコンナイトにしたいですね。第19試験バスター感謝。僕がよく無駄にすることで有名な第19試験パス。はい。感謝。
美しいメルセデスがいる。これは、うちのメルセデスもグレモリンにしたかったなぁ。最上級試験パスが買える。すげえ最上級。もうそんなにいらなくないか？めっちゃ買っちゃった。まあ、いっか。はい、お願いします。接近中？あ、いた。なんて優しいんだ。優しさ。インハルトだな。いないようだけども。こっち行ってみるか。今のはシルバーの先生の気がする。あ、ジュディットがいる。うおー、ジュディット。あれ、これは行き過ぎな気がするな。そんな奥まで行かなくてもいい。あ、いるわ。そんな奥まで行かなくてもって。思ったらいたわ。接近中？いた。ジョイフル。名前がいいな。楽しそうで。よいしょ。はい、左。接近中？接近してない。こっちじゃない、そっちか？ちょっと難しいな。気配を感じる？感じてる？いる？いなくないか？いなくなった。わからんな。気配。食堂かじゃあ。いや、いる様子はないな。あれ？さっき感じた気配がなくなってる。出ちゃった。ヒルタだ。違う。間違え。抜けちゃった。はい。まだ勝ったことないんじゃないか、一回も。毎回負けてるな。ひよこ豆感謝。よし、温室行こうか。温室おじさんとして有名。よし。こんにちは。はい。根菜、野菜、フォドラ、北方さん。素晴らしい。桃すぐりそんなにいいんですか？玉ねぎはもうちょっと欲しかった。育成しよう。種を預ける。根菜、間違えた。根菜。南方さんにしようかな。モルフィスさんにしようかな。南方さんにしようかな。はい。育成予想。はい。ビルディン大橋。5年前に見た時よりもはるかにテーマをあんなにたくさん詰めてて、そしてみんな死んでいった。寂しいね。よいしょ。おー、感謝。学ぶべきことはまだ。特に魔法を覚えたりはしないと。こんにちは。次の戦い、帝国軍メリセウス要塞から出てくるなら、グロンダーズ。一方で正体不明の軍勢、ちょっと不確定要素が多すぎないか？こんなんでよく作戦が立てられるもんだ。レオニーがいれば大丈夫。おいここまでずーっと持ち上げてるというのであれば、レオニーはないよな。よいしょ。前回はレオニーのエンド見られなかったんだっけ？そうだ。最後までいけなかったんだった。親父が死ぬ前にもっと親密度を上げられて、悪猫が可愛い。上げられてればよかったんですけどね。あれ？誰かいるな。誰だ？この光ってる人誰？なるほどね。次の戦場はグロンダーズ平原になるかもって。次の戦場早く来てな。はい。懐かしいな。体が闘争を求めている。はい。あの頃はまだ平和でしたよね。そうだね。終わってから宮長3人で健闘を称え合ったりしちゃって。その時にはもうすでにエーデルガルトはてんてんてんってなっちゃうんですけど。はい。もう戻れないんですよね。そう
そういえば DLC どうなるんだろうな。雑草とカレドニレニスレッドで3000ゴールドもらっていいんですか？むちゃくちゃじゃないか？はい。すごい。お願いしてよかったです。雑草。先生としてこれでいいんだろうか。いいんだろうか。わからん。そうね。いよいよ帝国に足を踏み入れるのね。ちょっと緊張してきたかも。これからは昔の友達と剣を交えることも増えてくるのかしら。本当にいい声だな。はい。かな。よし。帝国領内に攻め入って帝国軍と戦うなんて正直なところ信じられませんよ。そう？よくみんな平気な顔してますよね。普通死にますよ。死んじゃいますって。なのに先生もクロードさんも危機感が全くなさそうな。お前そんなに面白いのに今までどこいたんだ？失礼しました。そういえば今節は大樹ですよね。新しい年をお祝いするどころじゃないですけどお前そんなに面白いキャラなのに今までどこいたんだ？めちゃくちゃ面白い。これ毎節やってほしかったな。毎節。もし仮にここで帝国軍に勝てたといい味だしったな。次の戦場はどこになるんでしょうね。やっぱりグロンダーズ平原の先にあるメリセウス要塞を落とさないと。なんて戦う前から勝った後のことを考えてどうするって話ですよね。そもそもそういうことはクロードが今からしっかり考えてくれてるでしょうし。でも先を考えるのは必要なことなので考えすぎるのはあれですけど、一応の目星とかはつけておかないとね。やってって先が行き詰まってるとあまりにも悲しいので。敵に知った顔を見つけちまうとすげえ戦いづれえよな。逃げても構わない。いや、そうもいかねえだろう。それくらいは俺だって分かってるけどよ。敵にいるからってそいつのことが嫌いなわけでも恨んでるわけでもね。強い。だから勝っても負けても喜べねえだろ。戦争ってそういうとこが嫌いだぞ。好きなとこはどこなんだろう。レア様。毎日しっかり掃除しておかなきゃ。お掃除しちゃうぞと。いつレア様が戻ってくるかわからないですからね。先生、お疲れ様です。本日も異常なしであります。次はグロンダーズ平原方面にご出兵だそうですね。あの一帯はベルグリーズ家の領地ですが、平和なのはありがたいなという気持ちになるな。はい。制圧すれば食べ物には困らないかもしれませんね。楽しみですね。こっちか？誰かいるな。皆さんがミルディング大橋を抑えたことで同盟領内では商売がしやすくなりましたよ。とはいえやっぱりフォドラ全土を誰だ？あ、シャミヤ先生。敵地に踏み込むほど偵察任務は危険になる。お疲れ様です。帰ってこなければ死んだと思ってくれ。いきなりぶん投げてきた。了解したって言いそう。言いそう。了解した。あんたは分かっているな。現実の非常さ。僕は無意味な心配で枕を濡らすくらいならぐっすり眠ることだ。捕まらないってぐっすり寝ます。ぐっすり寝ますが別に捕まらないと思う。はい。騎士団補充しといてくれ。
要件を聞こう電か。力補充。はい。感謝。雇用。そうなんだよな。そろそろ解雇しないと余ってるよな。お、リシティアも縁あるんだよな。素晴らしい。あと高いのって誰だろうな。いいぐらいかな。誰だ。先生。なるほど。やっぱり、B。マリアンヌ B だったんだ。なるほど。ちなみに先生はというか、ここで、インデハ剣撃隊。相変わらずそんなに増えてないのがマクエルハジャ隊。すごい。これはいいな、ハジャ隊。共鳴魔法雷。2回ぐらい使えるといいんですけどね。はい。飛竜隊。了解。またな。楽しい。騎士団物色終わり。なんとなく新しい物流が開けたっていう話を聞くたびに、もしかしたら増えてるかなと思うんだけど、来た。よく来たな。お待ちしてました。と思ったけど、今は特にいらなかったな。いっぱい売ってる。あれここじゃなかったっけ？また来い。はい。なんかいい子してんだ。あっちもこっちも物騒で、行商仲間も困ってる。秘密の店。いらっしゃいませ。最終級試験パスここか。またのご来店を。闇の商人から買うもんでも特にないんだな。あとそっちにいる人の話を聞いちゃおうか。そこ？あんた頼まれてくれねえか？戦場のことを考えると膝が震えてくるんです。こんな時には気持ちを落ち着かせられる構想があるといいんですが。騎士の間にいる兵士のために気持ちを落ち着かせる構想を探そう。ね。はい。先に受けとけばよかったな。先生、ミルディン大橋を抜ければこれまで捜索できなかった領域に入ることになる。どこにレア様が監禁されてるかわからん。怪しげな場所は徹底的に調べるつもりさ。めっちゃうなずいてそう先生。師団に任せといてくれ。何か分かったらすぐに報告するからさ。ありがとうございます。帝国軍はメリセウス要塞に兵を入れているそうだな。いきなり籠城を決め込むことは高い城壁に囲まれた堅牢な要塞。楽しみですね。まっすぐ行くと人がいる。こんにちは。クロード坊やが名手になって以来、諸侯はまとまりを見せたことなんてなかったんだ。それがいつの間にやら一致団結だろう。結果的には帝国の侵攻を一度も許さず、むしろこっちから攻めようってんだからたまげたもんだよ。まるで奇術さ。この5年くすぶってた謀略の際が先生と再会して爆発しちまったのか、それともずっと先生と再会できると信じて準備してきた成果ってことなのかね。参加するかしないかの両方やってあるんだろうな。それがいい。感謝。いいなぁ。物語を補強するような。びっくりした。ミルディン大橋をじっくりと見学できました。やっぱりすごいですね。よかったね。あの大橋は、歴史の重みに圧倒される思いでした。こんな声だったっけ？あれだけの巨大建造物を水上に築くには大変、いずれは軍事拠点ではなく
観光名所としてフォドラの人たちに開放したいですよね。よいしょ、あと喋ってない人が。あ、フレン。先生、5年前のグロンダーズ自実戦、あの行事が開催されたのは私が先生の学級に入る前か入った後か覚えていらっしゃる？十字支戦 ?5 月ぐらいじゃなかったっけ？入る前じゃなかったか？あらま。正解ですね。覚えてらっしゃらないんですすいません。先生の学級に入ってすぐの行事でしたから、自実戦はすいやせん。大事な思い出ですのよ。なるほどな。襲われる、襲われた。いやー、ダメだ。ご飯が。ミルディン大橋は落としたが、まだ戦いは序の口。テイとアンバルは遥か南。グロンダーズ平原を越えた先にある。そしてその途上には、我々の陣容を倍する帝国軍が全力で立ちはだかるだろう。気を引き締めねばなるまいな。よ。もうみんな覚悟決まってるんで、いいですね。いいかなというか。下手くそ。よし。あれ、そこの人も話が聞けるな。いよいよ敵地ですね。次からは戦いも本格化するのでしょう。早く戦いて緊張してきました。戦いてというか、大規模な戦闘は経験がないに等しいですから。そうか。戦場では先生の指示だけが頼みです。どうぞよろしくお願いします。セイロス教団ってそんなに戦闘したことないんだっけ？まあそりゃそうか。今までだってほとんど反乱とかなかったし。あ、どうもどうも。いよいよ帝国との戦いってわけですか。いや、でかい戦になりそうですね。いや、帝国とやり合うだけならいいんだが。そうだね、そっち忘れてた。正体不明の軍ってやつが気になって、敵か味方かもわからない。あの軍、先生は何だと思います？ディミトリ本人だったらもっとうまくやりそうというか、もっと苛烈になりそうな気がするので残党かなという気がしておりますが、でも生きていてほしいなという気持ちとしてはディミトリ本人という気持ちになるんじゃないかなというところで、どっちでもいいな。そうなんでしょう。なるほどね。殿下はもう死んだはずですし、はい。何はともあれ、うまいことぶつからずに済めばいいんですけどね。ぶつかりてえな。ぶつかりてえなっていうか、まあぶつかるんでしょうけど。ここら辺はとりあえずいいかな。じゃあ、一回、大広間に行って、大広間じゃねえ、温室に、おしか合ってなかったぞ、今。びっくりした。待ってね。びっくりするぐらい何も合ってなかったな。はい。ラバンドラソを手に入れたところで、騎士の間に行って、行ってないね、行って、で、どっちだ？そうだ。こんなに短距離で迷うのやめてほしいんだけど、よっこいしょ。それです。その香りです。お茶にして飲むと落ち着くんですよね。ありがとうございました。これでまた戦える気がします。それはくれすぎじゃない？まあ、ミミズとかだったけど。俺にミミズくれるの超面白いな。いいと思う。あ、イングリッドがいるな。あれ？どこにいたんだ？厩舎か。厩舎か。もしもエーデルガルトが出てくるなら近くにヒューベルトもいるはずね。彼は今宮内卿としてエーデルガルトを補佐しているらしいわ。昔からエーデルガルトにくっついてたからヘルメットか。今の地位に満足しているんじゃないかしら。この戦いに身を投じてからそうだねって私は実家との連絡を絶っていました、ですがもし王家の軍旗を掲げる軍勢の中にガラテア家の兵がいたなら、父とは完全にたもとを分かつことになる、
これで良かったのでしょうか。いえ、ここまで来て今さら後戻りはできませんよね。そうなんだよね。もともと帝国にいた人ははっきりと敵対することになったのが、王国の人たちは緩やかに敵対関係というか、そう、それこそたもとを分かつ形になるの。それはそれで嫌だな。どっちも嫌だけどよ。はい。で、僕は部屋から出られないと。あ、近い。多分他の感覚に置き換えるとあれだけど。貴族。はい。敵味方。2点3点する多いです。うん。私不可解になります。たやすく裏切る。信頼築けません。領主失格しませんか。なぜ陣営変えます？まあ、生き残りに必死かな。まあでもこれ全く同じことだな。我らも生き残りに必死。生き残る。信頼失う。難しい思います。真なる目的何かないありませんか？でもその人間が生きてきたのって結局生き残りたいっていう気持ちが強い人がどんどん残ってきたわけだから、なかなかそこから規則を断ち切るのは難しいよね。まあ理性のある生き物として断ち切っていきたいところではありますが、復讐心に流行って死に急ぐだけの集団なら、むしろ関わらない方がいいかもしれん。はい。ねえ、正体不明の軍勢も月末一気に相手にできるのかな。キャッキャキャッキャ。あれ、こんなところに。前哨戦じゃ勝たせてもらったが、次からはそう楽にはいかない。帝国も本腰を入れてくるだろうしな。だが最後に勝つのは俺たちだ。面白っちゃんしかいなかったもんな。ちゃんと勝つための準備はしてきた。俺は勝負を時の運に任せない主義だし、もちろん主の加護にだって期待しない。先生の力も俺の策に組み込んで勝利への筋道をきっちり描いてやるさ。良いですね。よろしくお願いします。エーデルガルドとはまた違った信頼感があるな。次は大きな戦いになるかもしれないと聞いたけれど、本当かしら。怪我人が出たら医務室に運んでってやっていた昔が懐かしいわね。戦場では助ける間もなく、人が死んでいく。その中の一人にあなたはならないで。ちょっと怖いものが背景にあって一瞬びっくりしちゃった。そうあったっけ前からあれ。頑張ります。おお、教わりてー。教わりてー。けど、ご飯いや、でも教わっちゃおうかな。うわー。はい。反射。ほら、手に入れてしまったな。新たな力を。あれ、ハンネマン先生いない。珍しいな。そういえば、ハンネマン先生とリシテアも見たいんだよな。毎回匂い立ちで待ってるセティス先生面白い。匂い立ちでもないけど。はい。面白いな。はい。とはいえ、レアがテートにいる。まあ、それはそう。あとは喋ってないのは、あれローレンツ。寮の2階か。なかなかあんまりいないところにいるな。おーい、遠い。びっくりした。思ったより遠かった。そういえば、
グロスタール家が反帝国派に転じて同盟の分裂は回避されたと言っていい。だがクロードの策にまんまと騙された父は、むしろあの男への不信感を父が今協力的な姿勢を見せているのはというのも実は方便に過ぎん。要は同盟は今も決して一枚。やっぱりここに違和感を感じたという意味で違和感という、もうありありのあり解釈だったな。正当化しているな、自分を。あれ誰かやろう、ひろまいないな。とりあえずじゃあ、あとは飯食う。大切なこと忘れてた。はい。大切ですね。あ、ベルナデッタもいるし、あ、はい、闘技場にもいると。なるほどね。あれ珍しいとこにいる。正体不明の軍勢が現れたって聞きましたけど、ファーガス王家の軍旗を掲げているとか。もしかしてディミトリさんの亡霊ではそれあり。王位をつけず国を乗っ取られてさぞや無念だったでしょうか。幽霊戦みたいな、幽霊軍隊みたいな。めちゃくちゃいいな。こんにちは。敵を目の前にして静かにしてるってのが苦手なんだけどな。なんだよな。もちろんできないわけじゃねえんだけど、伏兵とか性に合わねえんだよ。釣りで耐えた分だけ強くなる。耐えた分だけ強くなる。作戦変更を低減する。釣りで忍耐力やしな。これが面白いな。インハルトと一緒に釣りをで忍耐力を養おうとして、で、結局ダメになるっていうタイプの4コマ漫画が今見えましたわ。見るな。原始するな。原始するのはいいんだけど、今何手に入れたか何にも見てなかったな。何手に入れたんだろう。後で見返そう。こういうことができるから配信することに意味があるんですね。あ、いっぱいいる。先生、あ、2人とも祈ってる。そういうことか。ありそうだけど、本当に大丈夫なのかな。帝国軍には皇帝がいるかもしれないし、南下中の軍は旧王国軍かもしれないし、正直本当に不安なんですけど。今はかわいい。できることをやるしかないですよね。です。先生とクロードを信じてはいますが、それでもやっぱり不安です。これはまあ次の歴史にがかかっておりますので、帝国軍は同盟領になだれ込んでくることになるでしょう。反帝国の旗を掲げてしまった以上、父母も無事では済まないと思います。そんなことにはさせない。先生、頑張ってくれ。先生と話したら少しだけ気が楽になりました。甘いものでも食べたいな。これがいい。はい。これでとりあえず全部かな。いや、あれだな。訓練場だな。あれハンデマン先生そんなとこにいるの？ああ。いるな。研究には多くの事象を集めて仮説を導き、それを証明するという手法がある。ハンデマン先生でけえな。しかし、その手法には難敵が存在する。例外というものだ。紋章学における例外がまさに君なのではないかと思えて仕方がないのだよ。データいっぱい取れないしね。ごめん。良いのだ。例外にここで上がる。はい。君に出会った我が輩の。あ、はい。おい。武術大会か。ミルディン大橋を渡れば、そこはもう俺の親父出てくる？覚えてるか？5年前、グロンダーズ呪術戦の時に渡ってったろ。どうだったかな？どうすっかな。本気で怖えよ。いや、
もう腹をくくるしかね骨は拾っておく。いや、無事を祈ろう。無事を祈る。え。いやいや、まずは俺の親父がいることを祈ってくれよ。先生は長えんだしさ。そうだね。奴は死んだ。あれ首をはねられたと。カスペル、噛んじゃった。カスパルとフェリックスと身長同じぐらいなんだ。俺は奴の首を見たわけじゃない。はい。あの国を率いているのが奴だ。どうなる？状況を確かめるのが先だ。そうだな。冷静ではなかった。何にせよ。すげえ今、この怨念を背負ってる感じの演技めちゃめちゃ良かったな。あ、はい、頑張ります。すげえ、おどろしが言えねえ。おどろしかったな。はい、おどろし。はい、言えた。言えたか。はい、あとご飯食べ行こう。よいしょよいしょ。うい。あれ？あー、ベルナデッタ。ベルどこだ？ああ、そっか。いえ。先生続きですね。引きこもり歴10年のベルとしては、ベレトだとベルじゃねえ。ベルナデッタと結婚できるのか。戦いは終わらないんですよね。見えねえ。ベルナデッタ見えねえ。もありますけど、はい。それじゃあ意味ないですし。はい。なんだって。食事を願います。ガルグマク風ミートパイ。獣肉をパイ生地で包んで焼いた伝統料理。トマトとチーズを混ぜ込み、オーブンでこんがり仕上げる。気が狂う。やめてくれ。腹が減ってるんだ。こっちは。遅延どうしようかな。誰か見られるんだ。ペトラ？あ、もうええじゃん。おい、ペトラ、いるか？はい。いいね。5年前と変わらず。おっと、本当にいるとは思わなかったぜ。お前。いる。知らないまま私呼びますか？ここに来た時には念今日ものため紅茶がうまい。いつもお前がいるような気がしちまってな。急に降ってこられる。いいな、今の話。はい。ここ来ました時、良さだったな。呼びました。いると嬉しく思いますから。よそいつは光栄の至り。今日は先を越されちまったわけだ。よさなあペトラ、どれだけ戦争が激しくなろうと、ここは静かなままだといいな。はい、私それ思います。この木好むです。落ち着きます。あまりに良さでは？俺もこの木が好きだよ。どんな時もどっしり迎えてくれてさ。しかし戦争終わる、それこの木とも別れるです。私ブリギット帰る必要ありますから。クロード、私の祖父言いました。フォドラで婿見つけなさいと。やぶから棒になんだよペトラ。実は婿探しをしてたのか？ブリギットとフォドラつながりできる。祖父喜びます。お前も姫様だもんな。故郷の事情があるのは仕方ないさ。ただし妥協はありません。私いい人見つけない限り。問題はペトラのお眼鏡にかなう男がいるかってことか？そいつは骨が。いいえ、見つかるでした。問題ありません。そうなのか？誰なんだそいつは。秘密です。まだその人を伝えるしていません。へえ。それで見込みはありそうなのか？見込みわかりません。ですが私の婿務まるその人のみです。ですからもし断られる、逃げられる、
ならば縛り上げて連れ帰ります。縛り上げんのか。けどまあきっと相手の男も腹をくくってる頃さ。それにお前の愛の告白を断る男なんていないだろうよ。よさみがすごい。よなんかの掛け声みたいになってる。まあいいか。めっちゃよかったな。すげえよかった。鼻が詰まってるのも忘れて聞いちゃった。よだったな。めちゃめちゃよかった。感謝。なるほどね。なるほど。そういえば、クロードとペトラもリクエストが来てた気がする。なるほど。大丈夫かよ。ちょっと浮かれているな。よかったので浮かれているの。はい。そういえば、クロード・ローレンツまだ見られないんですか？クロード・ローレンツやっとくか。そろそろ仲良くなってもいいんじゃないですか？ローレンツと飯を食う。良い心が。あれ前回もやったな。まだダメか。まだダメか。そうか。レオニーさんも見たいな。まだダメか。ヒルダちゃん。ヒルダ・イグナーツは見たいな。フェルディナント見たいな。でもセテス先生もそうなんですよね。よかったからな。落ち着け。はい。アルビネ・ベリーとノアの実が全くないな。僕が上から選ぶのがあれなんだよな。煮込みベローナを添えて、ベローナが足りない。ベローナが足りないんだが。ノアの実もないしね。セテス先生はいるんだがな。これは獣肉買ってくるだけでできるからな。下の方あんまりヒルダがいないんだよな。いた。先生がいねえ、そうすると。じゃあヒルダリリルで。はい、お願いします。あれそういえば。これ。よかった。違う。支援だ、支援じゃねえ。目標。みんな、やる気が満ち溢れている？もしかして。満ち溢れてるな。あんまりじゃあ、考えなくて本当に見たいのをね、中心にしていくか。あと見たかったのなんだっけ？で、パッと行ってパッと出てくるほどパッと出てこねえんだよな、これは。そこ見たいんだよな。そのあたりをめっちゃ見たいんだよな。ローレンツを見たいんだよな。はい。ローレンツで言えば、マヌエラパイセンのを見たいんだよな。カトリーヌ先生とセテス先生はちょっと面白そうだ。でも、シャミヤ先生のあげたいな。あげよう。オーダーメニュー。見えねえ。そうだ。なんで先生方のやらないかっつうと、パッと見わかんなくてどれ選べばいいかわかんないからな。地獄の作業。一番下にいなきゃいるだろうみたいなとこありますよね。カトリーヌ先生しかいない。はい。ここが地獄だよ。ウェーンじゃねえんだよ。いいですね。辛いものいけるんだ。なるほどね。激辛で覚えておこう。激辛余ってるしな。あまりに感謝。悪いな、先生。このコンビ良さがすごすぎるんだよな。やべえ。見られるんですか？そうですか。見ます。
テンションがおかしい。なかなか歯応えはあったが、ま、あたしらの敵じゃなかったな。前世どこまで見たか覚えてないんだよな。残らずぶっ潰してやるさ。はあ、お前は相変わらず教団が大好きだな。いや、好きなのはレアさんか。レア様だ。あんただけだぞ。騎士団でレア様をさん付けにするやつは。確かに騎士団だとみんな様か。敬愛してるんだ。畏敬、尊敬、同敬。まあ、なんでもいいよ。私にはセイロス教の考えはよくわからん。うん。レアさんの素晴らしさとやらもな。うんうん。シャミア、言ったのがあんたじゃなきゃ。カトリーヌ先生とレア様の話も深いのあるのかな。だから今も戦っている。めっちゃ気になるな。だが信仰はしていない。相変わらず堅くなだね、あんたも。か僕が聞いて忘れてるかのどっちかですね。どっちか。レアさん絡みの任務じゃ、いつも以上に周りが見えなくなる。まあね。レアさんを助けたいんだろうが、無茶をやりすぎだ。死ぬぞ。死ぬつもりはないさ。ちょっと周りが見えなくなるくらいなんだ。この心はとうにレア様に捧げている。それが私の剣を振る理由なんだから。まあ今のところ死んではいないし、私に迷惑をかけないなら構わんが。私が迷惑かけてるっていうのか。そう聞こえたかやめだやめ。あんたと言い争ってもつまらん。そうだな。だが覚えていてくれ。心情の違う相手に命を預けるのはなかなか勇気がいるんだ。分かってるよ。お互い様だろ。そうなんですよね。ここまで違うのにこの信頼感が、はい、最高。あ、見る見る。これでおしまいか。ツリル君、今からお掃除？ご苦労様。ヒルダ。水と貝場運んで疲れちゃったのよ。少しここで休ませて。あ、ヒルダはちゃんと一人で仕事してる。手伝ってくれるツリル君がいないから一人で頑張っちゃったわよ。別に僕じゃなくても助けてくれる人はいるだろう。ツリル君を待ってたんだよ。だってほら。手紙？前に兄さんと手紙のやり取りをしてる話したでしょ。それでツリル君のことも何度か書いたのよね。人のことを勝手に書くなんて、君って本当に。別に悪く書いてないわよ。それどころかほら、読んであげるね。パルミラ人であっても、あ、そっか、読めないから。慈悲の心を持つ者ならば尊敬すべきだ。人間として立派なものは重んじなさい。国の事情など大事の前には無に等しい。どんどんヒルダ兄の。へえ、すごいね。かっこいいや。パルミラと戦う貴族の言葉とは思えない。でしょ。あんな兄さんだけど、私も見直しちゃったんだ。嬉しいな。こっちじゃ出てくんのかな。出てこないんだろうな、この感じだと。ナデルも出てきてたもんな、すでにな。認めてもらえたような気がして。何よ。私もずっと認めてるわよ。ゼリル君にお願いしたら、なんだって完璧にお手伝いしてくれるもの。それは認めてるんじゃなくて、頼ってるんでしょ。イルダはまず兄さんから心配されないような大人になりなよ。私だって成長してるわよ。水やりも貝場もちゃんとできたんだから。だとしても僕、ヒルダに認められても全然嬉しくないな。頼られるのはとても嬉しいけどね。じゃあもっと頼ってやるんだから、まずは。さてと、僕ここの掃除始めるから。ちょっと待ちなさいよ。
よがよなら。すごくよかった。ありがとうございました。じゃあ今日はこれちょっとやりてえな。戦闘やりてえ。9時でやめるつもりだったんです。なので9時でやめるつもりだったんで、ちょっと早く始めたんですけど、結局、支援に囚われてしまった。楽しい。でもせっかく先生上がってるし、進行上げときますか。あまりに良かったな。こんにちは。お願いします。理学か。理学お願いします。あとは、どこら辺だったっけ？そこに、そうだ、アネットとリシテ、あとマリアンヌっていう魔法みたいな感じの。そうか。それあり。ローレンツ・マヌエラ先輩が、早いとこ見たいと。はい。やるか。ダメね。これどっちがどっちでも話がつながるな。面白い。なんだかクロード帝国軍に正直。コード教練。お願いします。感謝。終わり。楽しい散策も終わりを告げ。散策、なんか見られる。ローレンツ？ようやく見られるんですか。楽しみにしておりました。ローレンツ、メルセデスも見たいし、ローレンツ・カトリーヌ先生もいつか見たいですね。そしてうずく思いを抱えたままめっちゃいい声で多分、あれなんだ。これ、例のあれですね。いい子やん。あれ結構でかいところで歌ってる。聞いてくれた？どうだったかしら？素晴らしかったです。歌の女神もかくやというほどでした。切なくもどかしいだけでない、包み込むような歌声で、人生経験に裏打ちされた深い感情が歌に込められていた気がしました。あら、人生経験が長くて悪かったわね。私のことおばさん扱いして。そういうわけではなく、ただあなたらしい解釈をされたなと。解釈だなんて何も考えずに歌っているのよ、私。詩に心を委ねると自然と感情が乗っていくの。それが才能というものなのでしょうね。あなたの歌声は聞く者の心を揺り動かす。また聞かせてくれませんか？次はもっと近くで聞いてみたい。いいわ。次は二人っきりであなたのためだけに歌ってあげる。からかわないでいただきたい。やば。からかってなんて。ねえ、また刺繍を見せてくれる？僕の刺繍を？どうして？新しい曲を作りたいの。できたら一番にあなたに聴かせるから。いえ、それはそもそも僕の詩など趣味の域を出ず。それがいいのよ。飾らない言葉、正直な感情、とっても心を打たれたのよ、私。等身大のあなたの詩に。無様に悩み苦しむ姿が人の心をつかむこともあるのですね。わかりました。こちらをどうぞ。書き溜めたものから気に入った詩があれば。鼻に照れていたの。よかった。早速拝見。あら、これはこの前の詩の続きなのかしら？それはあなたの歌を聴いてつい書きつけたものです。歌声に背中を押してもらえた気がして、僕も諦めず前へ進もうと思えたんです。不出来でお恥ずかしいですが。不出来だなんてとんでもないわ。ありがとう、ローレンツ。私の歌声にそんな力があるのなら
私これからも歌い続けるわ。ええ、僕もそれを願っています。心から。話もめっちゃ良かったし、その創作の性のスパイラルみたいな感じで最高だったな。わかる。わかる。いいよね。なんだろう。僕のなんか書いたやつ見てよかったで書きましたみたいなのを言ってもらえるとめっちゃ嬉しいよね。わかる。めっちゃわかる。わかるなー。してしまった。はい。勝手に分かってしまった。一人で。はい。ありがとうございました。よし。とりあえず支援これで終わったかな。よし、行きましょう。よかった。あれ ?9 時過ぎてない。9時過ぎてないか。じゃあしょうがないな。行くか。はい。いやー、そうなんだよね。いいんだよね。自分で勝手に作ってたものを見てもらって、で、それが何かに繋がっていくのって本当に嬉しくなっちゃうんだなぁ。じゃあなぁ。間違えた。キルシュクラスのメモを出そうと思ったら僕のさっきまで書いてた若干特殊な性癖のメモが出てきてちょっと違う。よいしょ、こっちだ。よいしょ。個別指導させていただきます。クロードでももう綺麗になってんな。バルバロスタクソー。白い竜かっこいい。黒いドラゴンもかっこいいけど白いのもかっこいい。ローレンツは漆器をなんとかしてほしいなぐらいで今のところそれぐらいかな。ラファエルとイグナーツだな。はい。了解です。ラファエルそうだ、結婚促進が入ってる。やりましょう。ラファエルか。毎回間違えてんな。オノ B、重装 A、馬 B、オノ B、重装、オノ B、プラス、重装か。重装ですね。重装と、馬が B プラスか。馬やった方がいいか。重装と馬だったら、馬の方がまだ教えられるな。よし、行きましょう。ナイスー。素晴らしい。いいね、いいね。いい感じだったんじゃ。それでもなかなか伸びねえな。これは大変だったな。大変だ。でも、まだもうちょっと期間があるはず、多分。5月ぐらい、でも、8月終わりのクエストがあったから、でもあんちゃん別に関係なく物語は終わることはできるからな。はい。難しいところ。ダークナイトエピタフ。ダークナイトがいい。やりし、理学 B。やりし、理学 B。理学 B で、どこだだった。馬が A か。理学やろうか。偉い。ナイス。素晴らしい。いや、もっとがしっかり偉い。めっちゃ上がったな。イシテアもかなり綺麗にここから、いやでもエピタフよりは魔法武器そうなんだよな。僕今までその魔法武器の存在を軽視してたけど、意外とあれ重要だな。前回全然使わんかったけど、そうだ、マリアンヌに槍持たしたいんだよな。はい。あとやらなきゃいけないのは、エルディナントが指揮やんないといけない。リンハルト。リンハルトを馬に乗せたい気持ちありきりなんだけど、どうしようかな。ドラゴンマスターが槍 C で、飛行のが A で、飛行が A。なんで
で飛行こんな伸びてねえんだろうな。わからんな。槍やるか。教員補正入るもんな。槍やっとくか。ナイス。なんでだろうな。ナイス。ナイス。よいしょ。で、ベルナデッタが、弓 A まで行って、あと馬が A か。はい。馬やりましょう。ナイス。ナイス。あ、よかった。すごいグッドが多かったな。ペトラもドラゴンマスターまで何が足りないんだ？槍し、槍か。斧が A、飛行が A。槍やりますか。一応ドラゴン乗れてるからいいっていう説はあるんだよな。せっかくだからやっとくか。槍行きましょう。ナイスナイス。すごい。めっちゃ上がる。反射。すごい。ナイス。次上がりますね、これは。マッシュ君もドラゴンマスターにしたいんだけど、槍が足りないのかな？斧が A、飛行が A。そうで、今やってるのが、そうですね、じゃあ、槍、やべ、足がやらないとダメだ、これ。危ね。ナイス。ナイス、素晴らしい。素晴らしい。開花した。これが僕の力なんでしょうか。相愛で。相愛シルバン、パラディンからダークナイトになるのに何が足りないんだ？理学が B+、馬が A。そのうち慣れそうな感じはしているのに、理学が、理学が B+か。慣れそうな感じしますね。メルセデスどうしようかな。ブレも理学と、いや、このまま行けば大丈夫だな。式が低いのだけは気になります。で、マヌエラパイセンは、グレモリーになるにはちょっとこれからいろいろやってもらうとという感じですが、理学と式、そうですね。ああ、そうだ、カトリン先生、あれにしたかったんだな。どこだ？あった。カトリーヌ先生を、ファルコンナイトできるのかな？ラリエ、やるだけやってみよう。槍が C。ナイス。ナイス。素晴らしい。いい。なんで、グループ課題は、相変わらず上空警備と。はい、お願いします。質問があります。かなり来たな。はい。修道院にいる子供たちが僕が描いた絵をすっごく気に入ってくれたんです。で、また何か描いてあげたいんですけど、何を描いたら喜んでくれるでしょうか。これ前に描いた絵の情報が何もないんだ。森の動物たち。何選んだかな？お姫様選んだ気もするし。森の動物。女神像。女神か。そうなんですか。いまいちだった。はい。先生。はい。ドラゴンブリギットいません。空高く飛ぶ技役立ちます。すごいです。私、巫術と飛行鍛え、ドラゴンナイトなって見せます。僕の方が日本語が怪しいな。
いい、目指そう。よし。はい。久々に死ぬかと思ったよ。何をしてたの？警察任務であんな大軍にぶち当たるとはね。怪我はない？任務のことより私の体を心配してくれるのか？あれ、先生、そういや、なんでここにいるんだ？心配って、悪い予感かな。悪い予感がして見に来た。そういうとこだよな。あんたがまさか理由を投げられると思わなくてちょっとびっくりしちゃった。このご時世、誰しもが自分のことで手一杯だってのに、あんたのそういう優しいとこ、レア様と重ね合わせてみそうになるほど、そういう風になるんだ。レアは優しかった？ああ、もちろん。レア様の優しさのおかげで私はここにいるんだから。王国のお尋ね者だった私がここまで生きてこられたのはレア様のおかげさ。はいはいはい。お尋ね者。ちゃんとここで出るんだ。はいはい。なかったか？私は王国貴族カロン家の生まれでね。その頃は雷国のカサンドラなんて名で呼ばれて、それなりに名も売れてたんだ。それが国王殺しに絡むごたごたであらぬ罪を着せられちまって、王国から逃げ出してきた私をレア様がかくまってくれたんだよ。なぜ修道院に？昔は私も士官学校の生徒でさ、そん時の縁を頼ったっていうか、生徒時代にもレア様に助けられてね。まあ大した話じゃないんだが。なるほど。何があったのかよく覚えてないんだが、とにかく瀕死の大怪我。何かあったかよく覚えてない。瀕死の大怪我をする理由とは。レア様が私のことを介抱してくれたんだ。自分が汚れるのも構わず、血と泥にまみれて倒れてた私を抱き起こしてくれてね。それ以来、私にとってレア様は女神様も同然になったってわけ。その思いは今も変わらないんだが、レア様のことを考えてると、なぜだかあんたの顔も浮かぶようになってね。困ったことに、私の中であんたの存在が日に日に膨らんでるらしいんだよ。光栄だ。おや、そう思ってくれるのか？なら、私もこの現状を受け入れるか。これからもあんたを観察しといてやるよ。レア様に報告するためじゃなくて、私があんたを見ていたいから。それは良さ。なんかダメだな、やっぱり。指導とかしていると自分で動かしてるつもりになるから、結構自分に寄せて考えちゃうんだけど、やっぱりベルトはわからん。ベルトわからん。ベルトと自分の位置を話しておこう、もうちょっと。はーい。わからんってなっちゃうからな。サクッと片付けちまうか。ここよさ。一緒に頑張ろうぜ。ちゃんと終わったぜ。毎回その口の利き方で大丈夫なんだろうかと不安になってしまう。ナイス。うんうん。期間が長いせいかめちゃくちゃ上がるな。確信に近づいてきたぞ。お、すごい。死ぬほど努力してますから。実践で試してみねえとな。よし、はい。だんだん仕上がってきました。仕上がってんな。仕上がってるよ、仕上がってるよと。はい。A プラスはいってるな。S 行くとどうなるんだろうと気になっている。はい。
支援？あ、待ってました。ようカスパル。ああ、俺はあんたの強さに憧れてる。あ、口の利き方これだってた。はい。だからどうなんだろうと思ってさ。あんたにさあな。けど一つ先達からの言葉をやろう。おお、ありがたく聞くぜ。以前私は子供でも容赦なく切るって言った時、大方共感できないのはその辺なんだろ。その子供が剣を持ってでも切らないか。身を守る必要があるなら。多くの子供が殺し合ってたらどうやって止めるんだ。そんなこと。意地悪な質問してすまなかったな。人を生かすか殺すか、助けるか助けないか。偵察用だ。あんたは正義感の強い男けど、それだ。その場の勢いだけで決めてちゃ。だから私の正義はレア様。自分の正義と違ってもレア様や。そうじゃない。そこに違いがないんだ。なるほど。そんなの納得できねえよ。迷ったことはほらあるじゃんか。人じゃない、女神様の正義に従うんだ。私は自分の好ましく思ってたやつが大罪人とな、罪から目を背けるのが正義か。それで迷った私はそれ以来、己の剣の正義を何に。いいなこの主義主張の対立。好き。出撃いきますか。外伝、あ、なんか外伝ちょいちょい増えるな。毎週外伝が、毎節外伝が増える。嬉しい。塔の総統戦レベルいくつぐらい？ 38 は無理じゃないですか。普通に。因果をほう。33。おっと、過ぎてる気がする。これ、めっちゃ見たいなぁ。両方とも33か。まあ、一番やりたいのはグロンダーズの回戦なんですけど、それぞれの思惑を胸に5年前の旧長3人が一堂に会そうとしていた。かつて樹脂戦が行われたグロンダーズの野で、帝国軍、王国軍、同盟軍による三つどもえ戦が始まる。あ、そうなるんだ。ネタバレじゃない？ネタバレじゃないよ。どうしようかな。両方やりたいけど、まあ明日にするか。寝よう。寝ます。おしまいです。ありがとうございました。今日は正常な判断ができたな。まあもうすでに9時10分なんで正常な判断ができているかできてないかに関しては諸説という形ですね。楽しかった。明日も原稿頑張ろう。頑張ったらゲームをして、また頑張ると。何すればいいんだっけこれ。マイクを切るのか。はい、ありがとうございました。また明日かな。バイバイ。